トレスター SK、助手席側ワイパーゴム交換。ワイパーの先端です。ゴムだけを根元側に押し付けます。切り欠きの部分からゴムを外していきます。古い方のゴムが外れました。助手席側ですので、純正品版は 86579SJ050 です。ちなみに、運転席側は、純正品版 86579FL001 です。逆の手順で取り付けていきます。運転席側の場合、 逆向きになるのでブレードを外してしまった方が作業しやすいです根元側に押し付けて切り欠きから入れ込みます外側いっぱいに広げて完成です